ドラッグストア。ドラッグストアはどこにあるんですか？近所を散歩していると見知らぬ男が聞いてきた。私と同じ70歳くらいの初老の男だ。近所には一軒だけドラッグストアがある。子供の頃からある薬局を改装してできた店で、店主とは幼馴染だ。私は店の場所を教えた。しかし次の日も、その次の日も、散歩している私にその男は、ドラッグストアどこにあるんですか？と聞いてきた。4日目、ドラッグストアどこにあるんですか？そう聞いてきた男に私は何も答えなかった。すると男は私の目の前で消えていなくなった。びっくりした私はドラッグストアに行き、店主にこのことを話した。すると店主は真っ赤な顔をして、いいか、絶対にこの店の場所を教えるなよ。いいか、絶対だぞと怒鳴った。あの男とドラッグストアに何があったのか知らないが、私はなんとなくドラッグストアに行かなくなった。あの男がついてきているような気がするのだ。よろしかったらチャンネル登録をお願いいたします。